きチャンネル。ジョン。こんにちは。さあ、今日はですね、はい、中日ドラゴンズ編です。おー、はい、最下位です、うん、今、はい、ひょっとしたら終盤の勝ちで巨人とかまくるかなっていうのもあるけど、うん、また負けてるからね、はい、どうなんだろうね、うん、でもヤクルトには相性いいんですよね。そうだね、うん、片岡さんのせいかな。え、あ、今良くないのかですか。二軍で育ててないってことですか。いや、そこはね、分かんないですよね。片岡さんどうですか。え、ということで、はい、19年ドラフト、はい、1位石川昂弥、だから与田監督、うん、交渉確定という文字を見るのが快感に、うん、一番上を引いた石川は地元のスター、地元で活躍させ球界のスターになってもらいたい、いいドラフトができた、うん、抽選でね、はい、でも怪我してね、今年ね、うん、ダメだった、はい、ね、で2位橋本、うん、俺大上大の時見た時に、うん、大西より橋本の方がいいんちゃうかと思ってたの、はい、でもなんかパッとせんよな。あ、今年は4試合しか投げてない、1軍で、うん、2軍でも 4.21 防御率、21試合投げて、で3位岡野、はい、東芝からね、うん、4試合1勝3敗、はい、防御率 12.41、 ちょっと防御率悪い、パッとしない、うん、で4位郡司、郡司選手、これはもうちょっとあのキャッチャー争いにもう木下にもうね、はい、うん、負けたね、はい、完全に岡林、わ、ね、今年3年目活躍、今年もレギュラー獲得して、うん、もうね、言わなくてもいいぐらいの素晴らしい活躍で、はい、ね、2割8分1厘、うん、ね、もう1、2番も確定だもんね、はい、規定打席も到達して、うん、ね、盗塁も20、もうちょっと盗塁30個ぐらいしたいね、ちょっと20個少ないね、うん、はい、盗塁は。でもまあね、いい活躍だね、はい、で、竹内、竹内龍心投手育成になってんね。あ、本当だ、201になってる、うん、育成です、はい、はい、で、松田選手育成、はい、ね、うん、まあ、岡林選手がっていうところですか、だけだから、でも上位の選手が活躍全くしてないからね、うん、取ったね、岡林選手5位だったんだ、うん、で、次、はい、2020年、はい、1位高橋宏斗、もう今ねすごいね、みんな大絶賛、うん、うん、援護なくて勝てないだけでね、はい、もうちょっと勝っててもおかしくないかなっていうぐらいね、うん、5勝6敗に、まあ8勝4敗ぐらいでもいけたね、うん、感じ的にね、はい、これはもう来年すごいね、はい、エースクラスになるかもわかんないね、はい、2位森宏斗投手、ちょっとパッとしないね、うん、23試合 3.22、うん、もうちょっとできそうやけどな、うん、感じ的に23試合、でもリリーフも清水が良くなってね、はい、行くところがねなかなかないっていうね、枠がね、はい、でロドリゲスいて、マルティネスいて、うん、で清水いて、はい、で谷本いて、うん、とかね、うん、あと藤島とかがいるからね、はい、ちょっと枠がないね、はい、で土田ショート、うん、今いいじゃないですかね、うん、今もだからもうワンランク以上上がっていかなきゃいけないけど、うん、もういい形でね、高卒2年目ですからね、うん、だからもう強打もね、はい、場所なしだね、うん、あ、そっか、で、次福島投手、福島加藤両投手、これも高卒だからね、うん、福島投手は育成になってますね、うん、加藤ファーム、まあ、ここからまあ頑張るしかないね、はい、で三好、うん、三好選手ね、はい、出てんじゃん、うん、出てますね、2割5分5厘、はい、34試合出場、ベンチプレイヤーとしてはいい働きだね、はい、でもレギュラーになるためにはまあ今のダメだね、あとあの育成で上田ね、はい、高太郎、これもいいピッチングしてんのよ、うん、左ピッチャーにも、うん、あ、左バッターにもインコース投げたりね、先発して、そうそうそう、もうこれいい感じで育つかもわかんないね、はい、っていう感じだね、はい、去年、はい、与田監督、あ、与田監督ドラフト行ったんだね、やめんのに、あ、でもあれか、チーム残ってるもんな、うん、ブライト選手の決め手は長打力、バンテリンドームを守る守備力、機動力も絡め中軸を打てる打者になってほしい、うん、ね、2割1分1厘ホームラン3本、うん、ちょっとこれはやばいね、もうちょっと欲しいところです、ね、1位で ね、はい、これ片岡さんだね、2軍だから、これ片岡さんですね、2軍、はい、片岡さんどうですか、はい、ブライト、で次、鵜飼選手、ね、ちょっと良かったけど ね、 そうね、出だしパンチ力もあってね、はい、3番とか一時打ったりしてたもんね、うん、2割6厘でもこれが長く続かないところが1軍選手じゃないんだよね、はい、ホームラン4本、2軍では 2割7分3厘ホームラン1本、ちょっと2軍で9試合しか出てない、
怪我か。あ、怪我したのかな。ね。うん。で、続いて。あ、石森大成。日の国サラマンダーズの。うん。ゴーアンヒダサワンで150キロ投げるってよ。うん、155キロって言ってるよ。はい。ファームで17試合 6.33、うん、フォアボール20個も出してんぞ。あら、21イニングしか投げてないのに、ちょっとこれ請求問題ありだね。はい、冒頭4個うーん、これあれやな、片岡さんやな。ちょっとその2軍ですからね、監督だしね。はい、監督はもう片岡さんが怖いのかな怒られんで。でもストライク入らなきゃどんな速い球投げても意味ないからね。そうですね。だってウサインボルトがめっちゃ足速いなって言うけど、いつもレーンからはみ出してて四角になってるのと一緒まっすぐ走らんかいみたいな、はい、レーン出たらもう失格だよっていう、いくら速くてもっていう。で次、宮大成、はい、キャッチャー、まあ高卒だからね。はい、星野高卒、福本大正、大正大1試合で2割5分0厘 4の1打ってますね。1軍で、はい、おー、2軍で2割4分6厘ホームラン3本、44試合、まあまあこれからかな。はい、という感じで育成指名もなしですね。ねえ、はい、外野2人取ったけどちょっとまあ怪我もあったっていうのもあるけどね。まあでも岡林出てきたしね、大島ね。そうですね、うん、であとまあ土田選手、高橋宏斗選手、そうだね。19年は岡林ですか。去年は 高橋宏斗投手と土田龍久選手出てきて、そうだね、三好選手も出てきて、うん、じゃあ全体的な評価だね。はい、 C プラスです。おー、 C プラス。いやなんかこう、うん、いいよ岡林とか、うん、高橋でもこの球界を代表するって言ったらいないじゃん。そうですね、もう、うんうん、でも高橋がね球界を代表するになるんだろうけどね、うん、まあ、まだね、はい、いいよ、はい、いいけどまだ出だしだから、ね、うん、ニューフェイスだから、はい、まあ、C プラスだね。でしかも 19年がね、うん、こう活躍しなきゃいけない橋本とか岡野とか総崩れだからね。うーん、あ、高卒しか活躍してないよ、主力で。主力っていうとね、うん、そうですね、だって岡林、高橋、土田みたいな。本当だ、そうですね、大卒社会人が来てないよね。来てないですね、主力に、うん、これはちょっとやっぱ C プラス、うん、はい、 C です。はいはい、はい、C にします。わかりました。プラスなし。あ、プラスなし。やっぱそのそ、うん、大卒社会人誰も来てないんだもん。あ、まあそうですね、主力に今見たら、うん、高卒が頑張ってるね、こうまあ頑張ってる選手たちはすごいよ、はい、岡林も、うん、でもそのドラフト戦略として、うん、これはドラフト戦略のチェックだから、はい、これだからスカウトの査定だから、うん、選手じゃないんだよ、はい、スカウトの査定、うん、そう考えたら大卒社会人ほぼほぼ主力になってないってやばくない？そうですね、うんうん、この3年間で。本当だ、よく気がつきましたね、うん、だから C だね、これは。はい、わかりました。これちょっと編成考えてやらないと、はい、ちょっとダメだね、はい、そう6位になっちゃうね。そうですね、うん、はい、あとは片岡さんに頑張ってもらってね。そうですね、応援します。はい。